にちは、ケーキのおたくちゃんです。今日はもうすぐハロウィンということで、かぼちゃのモンブランを作ります。やっぱりハロウィンはかぼちゃってイメージなのと、前回モンブラン作りで使わなかったこの口金が恋しくなっちゃったので、今回はこれを使って絞ります。で、実はこのオープニング撮り直してるんです。その理由が、いつも分量を計算して作っているんですけれども、その分量を間違ってしまいました。本当にすみません。まずケーキの構成から説明させてください。かぼちゃタルトにスポンジを生クリームで挟んだモンブラン で、14センチのこちらのタルト型と7センチのタルトリング2つを使って3つのタルトを作る予定だったんです。で、周りに絞るこのメインのかぼちゃクリームが足りないという問題が発生してしまいました。14センチのタルトにクリームをこう絞りながら足りないことに気づいて、こっちの小さい方のタルトは2つの予定が1つしか作れなかったのと、しかもクリームがギリギリで見た目がお化けみたいになっちゃったので、お化けケーキとして完成させる予定に変更しました。なので、かぼちゃクリーム以外は分量少し多めの表示になっているのと、途中からケーキが2つしか映りません。もう本当にすみません。冷蔵庫で冷やせば冷やすほど美味しくて可愛いタルトケーキが作れたので、ぜひ動画見てくださると嬉しいです。ややこしいことになっちゃっているんですけれども、よろしくお願いいたします。